今回ご紹介するのはフェラーリ488スパイダーです。外装色はビアンコアブスで、純白のボディが道行く人々の目を引きつけることでしょう。内装はネロが採用され、車内に足を踏み入れた瞬間、高級感と落ち着きが調和した空間が広がります。ドライビングをさらに楽しいものにするために LED 付きカーボンファイバードライバーゾーンが備わっています。外装には20インチのダイヤモンド研磨仕上げの単造ホイールが装備され、車全体に力強い印象を与えます。そしてチタニウム製のスポーツエグゾーストパイプから放たれるエンジン音は心に響きます。この488スパイダーは見るもの全てに洗練された性能とデザインを感じさせ、乗る者の心を軽やかにします。